皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の貴子録のテーマは1日1チャレンジしてみるということについてお伝えしてみたいと思います。なかなか1チャレンジって壮大ですよねこれは何か新しいことをやり続けなさいという意味ではなくてですね、昨日までの自分と今日の自分で何か変化をさせようと自分の中で思うこと、そしてそれを目標にして頑張ってみること、これはお仕事でもいいですし、趣味とか家事でもいいです。何でもいいです。要はよりいい方向に向かって何か一日一個でもいいから成長した自分を作ろうみたいな考え方になります。例えばですね、お仕事とかで言うと、時間を計るようなタイプのものとかが分かりやすいんですけれども、ブログをね、書くのに例えば時間が、きちんとしたブログって時間かかるんですよ。そのブログを書くのに例えば3000文字が、だいたい私が1時間から1時間15分くらいで書くんですけれども、これを頭の中で例えば下準備をする、ないしは何か資料を用意しておくとかっていうことを前日にやることによって、当日書く時間を1時間にできないかとかね、そういうタイムトライアルとか、あとはそもそも根本的にタイピングの速度をさらに速めてみようかとか、そういう感じでタイピングの練習をしてみるとかね、それも1日1チャレンジじゃないですか。あとは例えば、私楽器をやっていてサックスとかをねやってるんですけれども、サックスのね先生から指令が来るんですよ。こういうのをやってみましょう次はって言うと、次に練習するときにはその言われた課題を意識してやっぱり練習します、はい、それが1日1チャレンジの中に入ってくるかもしれませんしね、なのでその自分で意識をして何か目標を立ててみて、それで動いてみるみたいなね、そちらがあるとすごくね、1年経ったらものすごい成長になります。だから なんかよくわかんないうちに1ヶ月終わっちゃったとか、なんか自分が成長した気がしないとか、あとはそうですね、売上高ばかりをかけてしまうと数字に疲弊してしまうケースが多くて、本当は頑張っているその地道な努力っていうものも実は下支えをしている時があるんですね。その時成果が出ていなくても、で心が折れてやめてしまうということもあるので、1日1チャレンジ、何かを課題を探して動いてみるっていう、その習慣づけかな、どちらかというとできたできないとかいうよりも、はい、なのでじゃあ例えば今日今これ聞きました、明日何してみるっていう、そんな感じで、それが慣れてくると自然に知らないうちに1日5チャレンジとか10チャレンジすることに多分なると思います、はい、なのでそういう習慣づけっていう意味でこの1日1チャレンジっていう言葉を一つ胸にですね、今日何をチャレンジしよう、ワクワクしながらトライしてみていただけるといいかなと思います。それでは